学びやハピスタのハッピータイム、お届けするのはハチスカマイと学びやハピスタのひみでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。4月もね、終わりに近づいてきましたけどね。そうですね、もうすぐ5月ゴールデンウィークですね、うんうんうん、予定は立てましたでしょうかね。ちょっとこれからですね。これからですね。まあ、新学期が始まって1ヶ月ね、なかなか慣れない環境の中で、活動されてる方も多いのかなと思うんですけれども、結構ね疲れちゃうっていうかね、疲れ気味の方も多いのかなと思うので、ぜひリフレッシュするような時間にしていただきたいなと思うのと、この前ニュースで見たのは、こうおうち時間とかが長くて、なんだろう、体力不足を感じてる人も結構いるみたいなね。ずっとお家の中で過ごす形になってしまいますもんね、うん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 、そのやっぱ体力作りとかね、そういった部分も、必要なのかなというふうに、まあ、自分自身も思います。はい、はい、私も思いますそんなゴールデンウィークにしていけたらなというふうに思ってます。はい、はい、では改めて学びやハピスタのサービス内容のご紹介お願いします。はい、学びやハピスタは豊橋市内から全国にオンライン家庭教師サービスを提供しています。科目のオンライン授業はカスタマイズでお答えさせていただくのはもちろん、特にこちらの7つの習慣 J という授業を提供しています。これは子どもたちに将来を自分の力で切り開いてほしいという願いを込めて、世界4000万部、日本でも250万部を売り上げた7つの習慣という本の内容を分かりやすく噛み砕いて、ゲームとかクイズとかディベートとかプレゼンテーションを取り入れて授業を受けることで、子どもたちが自ら実践していくように作られたプログラムで、これまでに29万人以上の方がリアル、またはもしくはオンラインで受けてきたものです。私も Zoom を使ってですね、オンラインでお届けしてるんですけども、1年経ちまして、授業を毎週受けている生徒たちの変化を肌で感じていて、とってもいい授業だとお勧めします。めちゃくちゃ楽しい授業です。私がパワーをもらってます。はい、はい、ありがとうございます。では、7つの習慣でどんなものがあるのかご紹介お願いします。はい、7つの習慣はこちらですね。第1の習慣から第7の習慣、自分が選択する、ゴールを思い描いてから始める、一番大切なことを優先する、ウィンウィンを考える、まず相手を理解してから次に理解される、相乗効果を発揮する、自分を磨く、これまとめて7つの習慣というふうになっています。はい、では実際に受けたい方はどうしたらいいのでしょうか。はい、体験授業ですね、申し込みいただければと思います。こちらの曜日と時間の方で体験授業を行っております。一番下に書いてますけど、5月の、ね、ゴールデンウィークはちょっとお休みをいただきますが、それ以外は、ご希望のところで体験授業を実施しておりますので、ぜひ申し込みをお願いします。マイプレさんのホームページから申し込みいただけます。またマイプレさんのホームページには漫画動画も公開しておりますので、ぜひこちらでですね、どんな授業なのか見ていただくことできますので、見ていただければと思います。はい、7つの習慣 J で得られる力とはと毎回紹介させていただきますが、改めて、1番、将来の夢や目標、まだ夢や目標が見つからないんだよねっていう子も、授業を受けることで夢や目標が見つかるかもしれません。それから思考力、表現力ですね、授業の中でいっぱい考えます。いっぱい考える時間があります。そしてそれを相手に伝えることもしていきます。だから表現力が自然と身についてきます。プレゼンをする機会もあります。めちゃくちゃ成長します。成長を実感できます。3番、自立する力ですね。こちらはもうまさに第1の習慣、自分が選択するの習慣です。自分で決めていくことができます。自分で解決していこうとする力が身につきます。4番、問題解決する力、それからレジリエンスですね。これはレジリエンスとありますけども、これは一言で言うと心の免疫力を身につけるということですね。まあ、反応的な人と、この回でもやったんですけれども、反応的な人っていうのは別に病気というわけではないんですけれども、自分でコントロールできないと思い込んでしまっているところがあるかもしれません。でも、自分自身が選ぶ領域、選んでいくことができるんだよってことに気づくと、その問題に立ち向かっていく力が身につくかもしれません。それから協調性、チームワークですね。相手のことを考えることができる力を身につけます。はい、部活とかクラブ活動でですね、周りの方と関係している方は役に立つ力だと思いますので、ぜひこの力を身につけるために、授業をですね、まず体験授業から受けていただければなというふうに思っております。はい、ありがとうございます。はい、では早速今日のテーマの紹介をお願いします。はい、こちらでございます。一番大切なことを優先しようです。
はい、まあ、先週の続きですね、はい、こちら第3の習慣、一番大切なことを優先する、まあ、スケジュールを立てる、に引き続いて さらに続きのところをやっていこうかなと思うんですけどね、はい、一番大切なことを優先しようですけど、はい、先週のこと覚えてますかね、うん、先週はあのなんか4つの枠に分かれて、はい、じゃあちょっと復習からやってみましょうかね、はい、そうですね、はい、うん、こんなのやりましたね、これ、はい、そうですね、はいはい、緊急か重要かっていうので、うんうんうん、この4つに分かれるよっていうね、うんうんうん、考え方ありましたよね、はい、こんな活動を私たちはしてるんですけど、うん、まあ、1,2,3,4 第1領域、第2領域、第3領域、第4領域、この図のことを何て言いましたかね、まず緊急重要マトリックス、素晴らしい、覚えてますね、はい、緊急重要マトリックス、2週間経っても覚えていますね、はい、大丈夫ですね、忘れてしまったという方はこれぜひ復習に使ってください、ここね、緊急重要マトリックスと言いました。これまず第1領域っていうのはこれどんな領域でしたかね。緊急で重要、はい、緊急でありかつ重要であるってことですよね、うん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 、これが第一領域でしたね、はいはい、こんな領域の活動が入るのではないかということで例を出させていただきました、うん、まあ、一言で言うとやらなくちゃいけない締め切りがあって、今やらなくちゃっていうことがここの領域に入っていくってことですね、うんうん、毎日のルーティーンなんかもここに入ってくるので、はい、まあ、毎日活動していることはほぼここに入ってくるのかなというふうに思います、うんうんうん、はいはい、続いて第二領域は、第二領域は緊急ではないんですけれど重要なこと、はい、緊急ではないんだけれど重要なことですよね、はい、だから今やらなくてもいいんだけど、うん、まあ、重要だよね、はい、うん、まあ、将来のために考える活動なんかはここに入ってくるのかなと思います、うん、特に来週の予定を決めることとか、うん、まあ、将来のために勉強するスキルアップしておくとか貯金しておくとかもここに入ってくるのかなと思いますね、はい、はい、じゃあ続いて第3領域を説明してもらっていいでしょうか。第3は緊急なんだけれど重要じゃない、はいはい、緊急なんだけど重要じゃないですよね、はい、急かされてるんだけど、うん、よく考えてみたらあんまり重要じゃなかったみたいな、うん、急いでやったんだけどあれ重要だったかなっていうね、でもやらなきゃいけなかったなっていうこと、ここが第3領域なのかなと思いますね、うん、はい、最後第4領域は、はいはい、最後は緊急ではないですし重要でもない、はいはい、緊急ではないし重要でもない、ね、まあ、こんな活動が入るのかなってことで例を挙げさせていただきました、うんうん、ね、まあ、先週言ったのは、まあ、どうでもいいことみたいな、ね、言い方をしたんですけど、はいはいはい、どうでもいいこと、うん、ね、活動の中で言うとね、うん、そんな活動で、でここを振り返った時に先週どこの領域が多かったでしたっけ、ハチスカさんって。第4領域が一番多かったです、ね、第4が多いなってことに気づかれたってことですよね、はい、大切な気づきですよね、うん、まあ、毎日忙しく働いてる方はやはり第1領域が多くなりがち、うん、で、第1領域でこうせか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 して疲れてしまうと疲れたってなって、うん、YouTube 見たりとか、うん、ぼーっとしたりとかする第4領域が増えてくる、はい、こうなりがちじゃないでしょうかっていうことですよね、うんうん、そんな話をしました。ただ、まあ、今回その続きとしてですね、うんうん、やっていくんですけど、どうですか、そのことに気づいてからなんか橋塚さん変わったことありますか。変わったと言いますか、その例えばその YouTube を見ると言ってもこの時間 YouTube の時間にしようっていうのは自分の中で決めるようにはしました。素晴らしいですね。お、変化が起きてますね。変化が起きました、はい、私こんなに無駄な時間がたくさんあるんだっていうのに気づきましたね。気づけたってことですね、はい、なるほど、うん、じゃあちょっとそこの考え方をですねさらにちょっと進めていきたいかなと思うんですけど、はい、クイズを出したいと思います、うん、まずこれですね、左から、何かわかりますかね、これね、これはバケツと石と砂ですかね。なるほどですね、ありがとうございます、はい、バケツですね、これ。そして大きな石と小さな石、うんうんうん、まあ、小さな石といってもまあ砂利みたいなものをイメージしてもらえばいいかなと思うんですけど、さて今からこれをですねバケツの中に大きな石小さな石すべて入れたいと思うんですが、どうしたらいいでしょうかっていうのがまあクイズです今日のね、うんうん、ちょっと考えてみてください。バケツに大きな石も小さな石もこれ全部入れたんですよ、すべてですよ、はい、どうしたらいいでしょうか。はい、まずは大きな石をバケツの中に入れて、
サンド小さな石をジャッて思い切り入れれば、はい、多分入ると思います。なるほど、八塚さんは大きな石から入れて、うん、その後小さな石を入れるってことですね。はい、はい、じゃあ一緒に考えていきたいと思います。はい、はい、まずですね、これですね、問題はこのどちらを先に入れるかってことですよね、うんうんうん、小さな石大きな石、うん、そうなんですけども、じゃあ例えばちょっと八塚さんの答えとは逆なんですが、小さな石を入れた場合はどうなるでしょうか、うん、ね、大きな石が入らなくなっちゃうんではないかなって思うんですけれど、うん、そうですよね、そうですよね、小さな石を敷き詰めると、大きな石って入らなくなっちゃいますね、図のように、うん、これ漫画動画から の, あの図なんですけど、うん、入りきらんですよね、大きな石が一、はい、うん、つ余ってますもんね、これ横にね、これだと入らないですよね。はい、はい、ということで入りきらないという結果になっちゃいます、うんうんうん、じゃあどうしたらいいでしょうかってことですけど、今度はじゃあ八塚さんの答えのように、うん、大きな石から入れてみましょうか。はい、さて大きな石から入れると、うん、お、なんか入ってるっぽいですね、なんかね、なんか入りそうな感じしますね、入りそうな感じしますね、うんうん、はい、そうなんですよね、大きな石を先に入れるってことで、はい、あの八塚さん正解ですね。まず素晴らしい、はい、ありがとうございます、ありがとうございましたということで、バケツへの石の入れ方でございました、今日は。いいじゃないですか、違いますねなんか終わっちゃいそうな感じバケツへの石の入れ方から何が学べるかってことですけど、うん、これ例えなんですね、うん、これは、うん、はい、スケジュール管理に置き換えてみると、これは何なのかっていうと、うんうん、まずバケツっていうのは何かっていうと、うん、まあ1日の時間ですよ、これ24時間、はい、うんうんうん、そして大きな石は大切なことをする時間、そして小さな石は大切ではないことをする時間なんですよ。そうすると何が言えるかというと、最初に小さな石を入れた場合は全部入らなかったけれど、大きな石から入れてたら全て入りましたね、はい、ここから何が言えるでしょうか。大切なことをする時間を最初に決める。素晴らしい、なるほど、すごくわかりやすいですそうですよね、うんうん、この大切なことをする時間を先に入れると全部入りましたよね。はい、入りました、うん、不思議じゃないですか、だって同じバケツで同じ石で同じ石なんですよ。そうですよ、うん、不思議です、うん、不思議ですよね、うん、ね、この大きな石を先に入れると隙間があるんですよね、バケツの中に、うんうんうん、その隙間の中に小さな石がダダダダダって入っていってくれるんですよね。でも小さな石って先に入れちゃうともう隙間なくなっちゃうんですよね、はい、その中に大きな石を入れることは難しいですよね。難しいです、はい、うん、だからポイントはどっちから先に入れるってことですか。大きな石から、大切なことをする時間から、ん、始める、ん、うん、入れる、うん、24時間の中に入れる。そうですね、24時間のスケジュールを決めるときには、はい、大きな石から決める、つまり大切なことをする時間を先に決めるということが大事だということですよねはい、じゃあ大切なことをする時間っていうのは、どこの領域に入るんですかね。大切なことをする時間、うん、そうなんです、大切なことをする時間2です。第2領域、はい、第二領域です、はい、はい、第二領域にあるんでしょうね、多分ね。そんなことを先週もやりましたよね、はい、第二領域に集中しましょう、うんうん、でも第二領域に集中すると、その集中するってことは時間を増やすってことですよね、はい、その分どこかを減らさなきゃいけないですよね、はい、どうしたらいいでしょうか。第四領域を減らす、減らしましょうって言いましたよね、はい、そう、その考え方がこのバケツと石の考え方なんですよね。全部入りましたもんね。はい、入りました。大切なことからすると、はい、ということなんですよね、うんうんうん、はい、第二領域、まあ、こんな問いかけをですね、皆さんにもしたいと思いますけど、今現在はしていないけれど、もし日頃からしていれば、これからの生活にポジティブな結果をもたらすことは何ですか。これを考えることがまさにこの第二領域、うん、まあ、緊急ではないんだけど重要なことに取り組む時間なんじゃないかなと思います。はい、はい、うんうんうん、今忙しい毎日を送っている、そしてぼーっとしている時間がなんか無駄だなって感じている、でもこの問いかけに答えがあるとすれば、皆さんどんな答えを思い浮かぶでしょうか。はい、ここが第二領域ですね、うんうん、まあ、例を挙げるとこんな形、はい、で、まあ、ゴールデンウィーク近づいてきました、計画立ってますかとか、
健康維持のための活動してますかとか、来週の予定決めてますかとか、ね、あとは赤字にしましたけどね、なりたい自分は何かを考えること、うん、これまさにこの第2の習慣ですね、ゴールを思い描いてから始めるの習慣ですね、うんうんうん、ここが第二領域に入ってくるのかなというふうに思ってます、はいはい、そして先週もやりましたけど、この第一の創造と第二の創造の関係ですね。第一の創造の質が高まれば第二の質も高まる。そうですよね、うん、第二領域が第一領域の質を高めてくれるってことで、いくつか例を挙げてみました。まあ、計画を立てるっていうのが第二領域に入る言葉、この左側にあるのが第二領域ですね、うんうん、そして右側にあるのが第一領域ですね、うん、まあ、計画を実行するのにあたってやっぱ計画っていうのは綿密に立てた方が実行しやすくなりますよね、うん、あと予防接種を打つと感染しにくくなる、うんうんうん、実はこの後私もワクチン3回目打ってくるんですけどね、はい、これで感染しにくくなるといいなというふうに思ってます、うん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 、そして寝る時間を確保すると頭がよく働くようになったり、さっきも言いましたけど運動をすると健康につながったり、はい、それから本を読んでますかね、本を読んでいると思考力表現力が高まる、うん、まあ、それだけじゃないですけどね、いろんな知識が手に入ったりとか、いろんな考え方が結構すぐ手に入ってしまうというね、うんうん、こういうメリットがありますよね、はい、そういった時間を作っていくのはどうでしょうかってことなんですけどね、うんうん、はい、ここまで聞いてみて、八塚さんどうですか、なんか取り組んでいきたいなと思うことはありましたか？取り組んでいきたいなっていうことは、まずはその来週の予定を考えるっていうのは取り組んでいきたいなっていうのを思いましたし、はい、これスタッフさんがやっているんですけれど、なんかこう色別に、なんか時間ごとの色別になんかこうやってたんで、どういう基準でこう色別にしてるかわからないんですけれど、だからそういう風にしていくと、あ、空いた時間って意外とあるんだなっていうのに気づくので、なんかそういう、ね、予定の立て方をやってみたいなって思いました。なるほどですね、うん、具体的に行動しようと思ってますね、あつやさんは、うんうんうん、素晴らしいですね、ありがとうございます、はい、ぜひ皆さんも大きな意思からですね、大切なことをする時間っていうのをこう取れるようなこう考え方で、うんうん、進めてみてはどうかなと思うんですね。はい、ありがとうございます。ちょっとここでイベントの案内をしてもいいでしょうかね、はい、実は来たる5月15日にですね、街中広場で行われます、タイトルワンステップ一歩先へということで、イベントに私たち学びやハピスタもですね、出展させていただくことになりました。こちらでは一体どんなことをするんですか？一応今考えているのですね、はい、まあ、将来の夢や目標を、まあ、みんなに聞いて、なんかスライドを作っていきたいなと思っているので、ブースに来られた方には将来の夢、叶えたいこと、それを書いてもらって、まあ、それをですね、写真に撮って1枚のスライドにしていけたらなっていうことを考えてます、はい、いいですね。あとは、まあ、学びやハピスタの授業ではどんなことやるかとか、そういった紹介もさせていただくんですけど、はい、イベントとしてはそういったイベントを考えてますので、まあ、お近くにお越しの際はというか、まあ、いつもはね、私オンラインでやってるんですけど、なかなかリアルの場所に出てくるっていうのは少ないので、こういう機会に、まあ、いろんなですね、習い事の、教室さんが出られます。他にももうありとあらゆるなんか教室さんが出られるので、まあ、いろいろな人となんか交流するのも楽しいのかなって思うのと、あとステージパフォーマンスなんかもね、ずっと朝から夕方まで行われているので、うん、これを見に来るのも楽しいし、キッチンカーさんもね、はい、いくつか出られるので、うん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 、はい、こういったところにこう足を運んでいってね、もう暖かくなっている頃だと思いますので、うん、ぜひお立ち寄りいただければなというふうに思ってます、はい。5月15日の日曜日の10時から16時までとなっています。はい、はい、ぜひお越しください。ぜひお越しください。はい、続いて、まあ、学びやハピスタの体験事業の案内をまたさせていただきますけど、体験事業参加後のご入会の方は入会金無料とさせていただいておりましたが、さらに5月はですね、うん、まあ、5月中にお申し込みの方は、通常1ヶ月分のですね、お月謝の方を無料とさせていただきますので、まず4回は無料で受けていただけますから、うん、お気軽にお申し込みいただければと思います、はいはい、で、大きなこと言うわけじゃないですけど、4回で満足いただけなかったら
やめていただいても大丈夫です。はい。必ず満足させますので大丈夫です。はい。4回受けていただいて、続けて受けていただくように、なりますから大丈夫です。このキャンペーンをさせていただきますので、この先ほどのですね、イベントに来られた方も、ぜひそこで申し込みいただければ、4回分は無料で受けられるということで、やらせていただきたいと思います。はい。はい、ぜひ7つの習慣事例の体験授業をオンラインで、親子揃って体験していただければと思います。7つの習慣事例の他にも、オンライン家庭教師科目の指導だとか、あと、本当に計画を立てるためだけのね、セルフリーディング手帳活用コースというのも用意してますので、こちらを申し込みいただければと思います。体験授業の日程はこちらで行わせていただいております。マイプレさんのホームページからご覧になってください。ということで、今日は一番大切なことを優先しようということでお届けしましたけど、いかがでしたでしょうか。はい、もう今日もとってもためになりました。すぐに実行していきたいと思います。はい。はい、すぐに実行していきたいと思う。また2週間後の変化が、ハチスカさんの変化が楽しみですね。はい、はい、ということで見ていただいてありがとうございました。ありがとうございました。そうですね、はい、はい、あ、ということで学びやハピスタのハッピータイム、お送りしたのはハチスカマイと学びやハピスタ自立学習コンダクターのひみでございました。ありがとうございました。ありがとうございました。